瀬戸りガン無視。自分が書いた詩だから歯止めが効かないのか。っていうか僕のこと書いた詩をあいつに向けて歌うなよ。僕にしかない武器はこれだけさ。思い出よくるくる踊る転がり回る音の上交わる奏でる歌う砂のこの行方ぐるぐるめぐる君が紡いでる音のルーツへ届けるよ歌をねえ聞いてよ。ずっと君に会いたかった会えてよかった君に会いたかった会いたかった会えてよかった君に一人戦う日々を終わろう溢れ出る音をつかもう二人で君と笑う目指すは遠くかすかに見える月明かりママ手を取る足踏み鳴らすその指示す光ママ継ぎはぎだらけの譜面にそっと口づけママ強